こんばんはじゃないです。昨日はレンジ切れで、料理もザリガニも撮影できませんでした。今日お昼に移しています。この子は脱皮した後片手は再生しなくて片手は残ってたんです。片ハサミですね。ところが多分オスが無理やり交尾しようとしたせいで残ってた爪ハサミも落としてしまいました。だから全く爪のない状態の、初代僕が飼った3匹のうちの1匹のメスの白ザリガニです。で昨日オスがハサミがないにもかかわらず抑え込んで交尾してました。それをやった取ろうと思ったら電池が切れてました。で結局取れなかったんですけど、その交尾がもし成功していたらハサミがないんですが卵を産んでくれる次世代が生まれるかもしれません。そうなってくれることを心から願ってますがどうか分かりませんね。ハサミ両ハサミがない状態での交尾ですからちゃんとできたかどうかが分かりません。わずかな希望ですが2度目の出産抱卵で、なんて言うんでしょう、孵化ですね、抱卵孵化を期待しています。で、どんどん成長している白ザリガニの孫世代ですね、この子の子供同士を交尾させた孫世代は、一組、白ザリガニと白ザリガニは一組で白ザリガニと F1 種が一組、出産してくれてます。この子たちがどれだけ白ザリガニとして成長してくれるかで、僕のこの水槽が白ザリガニ天国になるかならないかっていうところですね。まずでもまあこの子が長生きしてくれたらいいですね。それがまず一番ですね。はい、今日はこれで終わりです。昨日はハサミが両ハサミがないにもかかわらず交尾しているところを取れなかったことをすごく残念に思いながら今これを撮影しています。今日はこれで